天気、青空が目に優しい。なんだかとても穏やかな気分に。お姫さん、なれなかった。よう、お姫さん、ちょうどいいところで会った。今急ぎの用事はあるかい？うん、そうか、ないか。じゃあ俺の屋敷に寄っていきなよ。え、待ってください、私まだ何も言っていません。男には時に強引に攻めにはならねえことがある。それが今だ。さあ行こうぜ。何、わけのわからないことは。まあまあ、そう無然としなさんなって。忙しいんなら長くは引き止めねえよ。あんたに渡したいものがあるんだが、あれはどこにしまったっけな。今更だけど派手な部屋、金の屏風に金の襖、調度品も華美なものばかり。秀吉殿らしいといえばそんな気もする。お、あったあった。ん、どうした、お姫さん、この部屋に何か気になるものでもあるかい？ いえ。素敵な部屋ですね。私こういう内装は好きです。お姫さん、話がわかるな。将来念願の金の茶室を作ったらあんたを一番最初に招待するよ。金の茶室ですか。想像するだけに迫力のある。秀吉殿は金が好きなのですね。金はキラキラ光って景気がいいだろう。見れば気分も明るくなるってもんだ。それにな、正直手っ取り早いのさ。俺のような執事の男が自分の存在を誇示するのにはな。執事、秀吉殿の生まれは確か農民だったはず。金の意を狩る成り上がりってか。小ずるい手だとは思うが、俺の志のためには必要なことだ。この人浮ついているように見えてやはりいろいろと考えている。そんなことはともかく、あんたに似合いだと思ってこれを取り寄せておいたんだ。さあ受け取ってくれ。これは金の手鏡。せっかくですがいただけません。そんな寂しいこと言わねえでくれ。俺の涙で金箔が剥げちまうぞ。ですが前にも瓢箪をいただいたばかりで。そもそもこんな高価なものをなぜ私に。またそれを聞くかい。お姫さんの気を引くためだって言ったじゃねえか。あんたに俺の存在を示したいんだよ。もちろん色恋の意味でな。この下心を汲んじゃくれないか。下心、こんなにはっきり言われると逆に煙に巻かれたような気分。わかりました、いただきます。ありがとうございます。いつか俺がお姫さんにとって金よりまばゆい男になりゃいいな。お姫さん、最近あんたのことが気にかかってしょうがねえんだ。秀吉殿を誘惑するなら思い切って押し倒すくらいのことをすべきかもしれない。両腕に思い切り力を込めて。びくともしない。おとなしく倒されても構わねえ。いや、むしろ望むところだけどさ。あんた、まさか倒してしまいだなんて思っちゃいねえよな。やめておきます。まあそうなるわな。忠告なんてするんじゃなかったぜ。お姫さんはずるいよな。ずるい？こっちから近づくと逃げるくせに、たまにえらく大胆だからドギマギしちまうわ。けどな、お姫さん、無理に俺の機嫌を取らなくてもいい。そんなことしなくても俺はお姫さんを好きなんだからさ。いたずらに陥れたりしねって。ずるいのは
どちらかといえば秀吉殿の方だと思うのですが。あ、なんで？ふと気を抜くと心に忍び込まれそうになる。それはこの人の天性ゆえか、それとも恋なのか。また難しい顔してる。あれ、肩抱いても拒まれねえ。私、あなたの日向のような香りは少し好きです。あ、ごめん、よく聞こえねえんだが、日向が何だって？いえ、聞き捨ててください。それからそろそろ離れてください。とても楽しいひとときでした。ありがとうございました。楽しかったぜ、お姫さん。また来てくれな。この屋敷の門はいつだってあんたに向けて開かれてる。それを覚えといてくれ。調査のついでと言ってはなんだけど、何か入り用のものはなかったかな。よーよー、そこの可愛い姉ちゃん、キョロキョロして危なっかしいな。俺が町を案内してやろうか。なあ、聞いてっかい？俺といいことしようぜ。触らないでください。あ、ずっと疲れが。よう、お姫さん、びっくりしたかい？ジョーカーでばったり会うなんて、よほど俺たち縁があるんだな。一緒に街を回ろうぜ。断るほどの理由はないか。では少しだけ。おや、秀吉様だ。これはまた可憐な方を伴われて。はは、いいだろう、やらねえぞ。秀吉様、向こうの通りへ行く折にはうちの店に寄ってちょうだい。ちょうどお餅がつきたてよ。へえ、そいつはいいや。覚えとくよ、ありがとな。さっきからいろんな人が気さくに話しかけてくる。秀吉殿、町でも人気だ。こんにちは、秀吉様。今日も素敵な男ぶりだこと。あ、この人。ねえ、ちょっと二人きりになれる場所でお話できないかしら。秀吉殿。悪いな、見ての通り可愛い連れがいるんだよ。他のやつを当たってくれるかい？え、あら、残念。じゃあまたね。秀吉殿、もしかして今の人気づいていたのですか？ああ、気づいたよ。あれはおそらく他国の官庁だ。二人になって何を聞き出したいやら。はい、鋭い空気をまとっていました。職業柄私には分かるのは当然として、なぜ秀吉殿も？俺も昔官庁まがいのことをやってた時期があったからさ、ピンとくるんだ。おお、これは羽柴様、町にいらしていたか。いきなりですみませんが、ちょっと商談をさせてもらえないですかね。秀吉殿、こっちを見て首をかしげている。待たせてよいかということ？うなずいておこう。商談ってと、姫路の城への売り込みかい？これは話が早い。私はここ安土で武具屋を営むものでして。よし、その値で買った。じゃあ手配の方よろしく頼むぜ。毎度ありがとうございます。秀吉様、横から拝見しとりましたが、鮮やかなお手並みですな。交渉はうまく、金払いもいい。姫路の町が商業で栄えるのもうなずけます。ここぞって時に惜しみなく大枚をつぎ込む。いやはや領主の鏡ですわ。おいおい、そんなに政治を並べられちゃお姫さんが俺に惚れちまう。あ、それは大丈夫ですので。あ、そうでしたか。それにしても金の趣味といい、今の話といい、秀吉殿は財の使い方が大胆ですね。財産を貯め込むのはいい人材を牢に縛りつけるようなもんさ。町が栄え、世が安らかになるなら俺はいくらだって金を使う。
なるほど。確かにこういう人が狩猟なら民の暮らしも豊かになりそう。やっぱり秀吉殿は有能な武将なのかも。もちろん惚れた女のためにも金は惜しまないぜ。これさえなければだけど。そんなわけで差し当たり最愛のお姫さんに飯でもおごろうかな。待たせちまった詫びも兼ねて何でもご馳走するぜ。さあ行こう。あれは、お、あれは、あんなに集まってると可愛いもんだな。ええ、本当に可愛らしい子たちですね。え？え？家康殿、一体どういったご心境の変化で？いや、つべこべ言うなよそ。ご興味を持たれたなら喜ばしいこった。パッと景気づけに。あの女房衆に声をかけちまいますか。え、なぜ女房さん方に。僕はあの小鳥たちを見ていて。小鳥？あ、なるほど。おかしいと思ったぜ。家康殿は小鳥、俺は女房衆を見てたってわけか。そういうことでしたか。申し訳ありません。その気づかなくて。ああ、いえいえ、こっちこそそれくらい察するべきところ申し訳ない。言ってしまった。秀吉殿と家康殿は可愛いと思うものが全く異なるようだ。さてそろそろ別の場所に行こう。ここで有益な情報が得られないかな。女房に返事しよう。よし、ではうまく紛れ込んで。はあ、秀吉様どうなさったのかしら。秀吉殿の噂話？少し前にもこんなことがあった。なに？何の話？秀吉様がどうしたの？最近秀吉様に文を送ってもお返事に名物の口説き文句が書かれていないのよ。あ、それ私もよ。秀吉様の帰り文はめくるめくビーチで始まるのが定番だったのに。近頃の文面は世間話や笑い話に終始しているわよね。そちらもとても面白いけれど。一体どんなご心境の変化かしら。秀吉様の口説き文句いつも楽しみにしていたのに。秀吉殿の文から口説き文句が消えた。これは大変な情報。そんなわけがない。私疲れているんだろうか。とりあえず二の丸へ戻って。お姫さん見っけ。秀吉殿。ささ、これを持ってってくれ。今回の恋文や力作だぞ。あんたの子猫のような心が震えることを受けないだ。震えるというのはおぞけでですか。なんでだよ、ときめきでに決まってるだろう。念のため聞いておきたいのですが、この文、この粉末が入っていたりは。あんた根に持ってんのか。その文に入ってんのはあんたへの激しい恋慕だけだ。とくと味わってくれよ。一心地ついた。秀吉殿の文、何が書いてあるんだろう。我が姫への熱情は昼夜の別なく募るばかり。願わくはあなたの体をこの腕に閉じ込め、愛を言って口づけを送りたく。口づけ。相変わらず大胆な言い回し。慣れたつもりでもやっぱり少し動揺する。そういえば最近秀吉様に文を送ってもお返事に名物の口説き文句が書かれていないのよ。秀吉殿はどういうつもりだろう。いや、それよりなぜ私の行動は早まっているんだろう。
秀吉殿はとても良い体格をしていらっしゃいますが、特別な鍛錬でもされているのですか？槍術や体術の鍛錬なら普通にしてるけど。それだけのはずがありません。その隆々とした二の腕、隠れた努力の賜物でしょう。そんなに持ち上げられると背中がむずがゆくなっちまうな。しかし、隠れた努力、特別な鍛錬、木登りだったら毎日のようにしてるよ。木登りですか？屋敷の庭に手頃な木が植わっててさ、暇を見っけて木の上で昼寝したり、それに政務から、なるほど、逃げたい時なんかにも。日常の全てにおいて常に鍛錬の心を持って挑むことが大切なのですね。秀吉殿、ありがとうございます。俺も秀吉殿を見習って日々鍛錬を重ねていこうと思います。そうだな、そうだぞ蘭丸。やっぱその鍛錬の心ってのそいつを常に持ち合わせねえと。はい、頑張ります。言ってしまった。日常のすべてに鍛錬の心を持って臨むか。私も見習おう。さて、そろそろ別の場所に行こうかな。久しぶりに華やぐわね。待ち遠しいわ。このところ城が重い雰囲気だったもの。あ、これは明智の姫様。騒がしくして申し訳ありません。お耳に触りましたでしょうか？いいえ、とても楽しそうだと思って。宴の話ですか？ええ、美しい蛍を見られると思うと心浮き立ちます。それに此度の宴は信長様ご上洛の前祝いも兼ねておりますのでしょ。城中の者たちが宴を盛り上げようと張り切っておりますわ。そうですか。信長様の死を切望する人もいれば、こうして信長様を慕う人もいる。忍びとして与えられた任務に従うしかないと分かってはいるけれど、秀吉殿。よ、お姫さん。今日も京都で香り立つような美しさだ。表情にちいとばかしい影が見えるのは夜の帳のせいかね。あの、私に何かご用ですか？この間の歌会で光秀が読んだ歌があったな。時は今って、あれが気になっててさ。あんたの兄様は今何を考えてるのかね。お姫さんはどう見ている？この人は私の正体を知っている。動揺を見せてはいけない。私には分かりません。歌は溢れてですので、解釈はいろいろあるのだろうとしか。まあそう言うだろうと思ったよ。なら質問を変えよう。あんたの仕事は信長様に害をなすことである、はいかいいえか。秀吉殿。以前と全く同じ質問。けれど今私の心の内があの時とはかけ離れている。お姫さん。前にいいえと答えたはずです。そうだったな。光秀が思わせぶりな歌を読むもんだからつい気になってさ。気を悪くさせたならごめんな。いえ。そんじゃ邪魔したな。今夜は冷えるから暖かくして眠れよ。おやすみ、お姫さん。おやすみなさい。